これはコーナーラジアスというもんで、25ミリから40ミリまでの半円楽器の角に切ってあります。これを例えばこういうふうに木の角に当てて鉛筆でこういうふうに印を入れると、この部分を丸くするときに削ると削る目安になりますね。最初はこのようなビスでこの側面に留めていました。こういうふうにねじ込んで留めていたんですけども、これは結構手間かかるんですね。これを回して2個留めなきゃいけないし、それでこのつまみノブで締めるのをやめました。でここに100均で売ってる直径13ミリのマグネットですね、これを埋め込みました。これでパチンパチンと取り付けることができます。それで例えば25ミリをやる場合はこの25ミリの両側に鉄板を持ってきて、このように鉄板のところまでピチャッと押し付けます。これで円弧を描けばこのように25ミリの円弧ができるわけですね。だから板の角を落としたりなんかするときにこれは便利ですね。ルーターテーブルにこういうトップベアリングのストロートビットをつけてこの状態で、ピタッと合わせて切っていくと。でこのベアリングにこれが当たればそこで止まりますので、これでこの25ミリだったら25ミリの半円がルーターテーブルで切ることができます。コーナーラジアスのご紹介でした。